はい、おはようございます。YouTuber のりょうくんです。明日なんですが、再度熊野に行きます。今日もね、台風の用意のために、チョコ生はできませんでした。本当に残念ですね。明日はね、朝4時20分から京都駅まで市場から、チョコ生をするので、録画でもいいので見てください。今日も元気がないのでね、こんな感じです。以上です。ありがとうございました。あとですね、桜の星さん、吉沢さんありがとうございました。チャンネル登録ありがとうございました。